Hello. Hi guys. Welcome back. Nice to meet you ということで、このポッドキャストではですね、私、ミツが、日々気づいたこととか、思ったことを気軽に話していくポッドキャストでございますと。特にここに深い話はないんですけども、ゆっくりね、ゆるりと聞いてくれたらいいなと思っております。はい。6月入りまして、ハッピープライドマンスですね。ハッピープライドマンス。はい。日本とかでは多分パレードとかあったりとか、こっちもね、多分今週末、日曜か、にパレードとか、ウエストハリウッドの方であったりとかするんじゃないかと思うんですけども、はい。そうですね。せっかくなんでね、そういう月間なので、ちょっとなんかゲイにまつわることを話そうかなってちょっと思うんですけど、ゲイと言ったら、グラインダーかなっていう感じですね。唐突すぎるかもしれないんですけど、今日グラインダーの話しようかなと思ってますと。えっと、俺がね、グラインダーを始めたのはね、こっちに引っ越してきて、ニューヨークに引っ越してきてから使い始めたと思うんだけど、それまでは多分ね、そういうアプリなくて、いわゆる掲示板みたいなので、人に会ったりとかしてたんだけど、そうそうそう。で、もうグラインダーができてから多分だいぶ経ってたとは思うんだけど、で、ニューヨークに来て、で、使い始めたんですよね。あの、使いたての時使いたての時の頃を覚えてて、やっぱニューヨークで使ってたからね。あの、出てくるじゃん。あの、近い人たちがね、ゲイの人たち、近い人たちが出てくるけどさ、めちゃくちゃイケメンばっかり出てきなんかレベルがクソ高えなっていうのを覚えてる。なんか普通のイケメンとかはもちろんいるんだけど、なんかもう、ちょっとこうレベルが違うイケメンみたいな方々たちが、やっぱニューヨークにはいるっていうのをね、すごく俺は最初に使った時にね、覚えてるな。はい。で、まあさ、グラインダーだからさ、使う目的は決まってんじゃん。そんなん決まってんじゃん。うん。だけど、俺はね、もちろんその使い方もしてたけど、そのニューヨークに引っ越してきたばっかりの時だったから、グラインダーをね、結構俺、英語の勉強として使ってたんだよね。なんだろう、綺麗こぶってるわけじゃないけど、あの、なんだろうな、やっぱりこう、生きた英語を学べるというか、いろんな人と話すからさ、テキストっていうか、チャットとはいえ、あの、ほに今思い返すと、いろんな言葉とか、もちろんゲイのスラングもそうなんだけど、普通のスラングとかもそうだし、なんだろうな、こう、アメリカ人との、こう、リズムだったりとか、それこそちょっと深くいっちゃうと文化みたいなとこまで学んだりとか、ね、あとはそのなんかテンポとか、リズムと一緒か。とか、あとは、なんだろうな、こう、やっぱイケてるやつの、こうテキストの返し方とか、やっぱちょっと日本人とやとのやり取りとはまた全然違うのよね、感じが。で、話すこととかもちょっと違うし、なんかね、その辺をね、すっごくこう、学んでた、実は。だから、よくやってたのが、こなんだろうな、普通に、最初はそれこそさ、普通のなんだろう、入り方とかもね、全然わかんなかったけど、こうメッセージとかもらった時にさ、大体みんな、What are you up to? とか言ったりするのね。なんかそういう言葉とかも俺知らなかったし、いつも俺、
how's it going? みたいなさ、ばっかり聞いてたんだけど、そう、なんか what are you up to? とかいう言葉とかね、そういうちょっとシンプルな言葉とかも、そこから学んで、でさ、まあ返答するじゃん。で、そういう言葉を学んだらさ、俺が、俺はその言葉をコピーして、その言葉を別の相手に使ったりとかしてたのね。だからそのまんま What are you up to? って俺が他の人に聞いたりとかして、で、その人が返答してくれるじゃん。で、その返答をまたコピーして、俺がその返答を違う人に使ったりとかして、そういうことをやってたな、途中。で、こうちょっとイケてるやつの返し方とか、返事の仕方とかさ、のマッチみたいな、What are you up to? ってな、マッチとか言ってさ、ノットマッチじゃ全然ないんだ、全然ノットマッチじゃないんだけど、ノットマッチって返したりとかして、ちょっとうまくいったりとかしたりしたりとかして、そうやっていろいろ学んだりとかしてたんだよね。あのいや、かなりやっぱり勉強になったっていうか、そんなんね、グラインダーで広げられてる言葉なんだろう、会話なんてさ、学校で教えてくれないからさ、うん。で、そのね、まあテキストだけど、実際に会った時にさ、人にも使える言葉だったりとかさ、文脈だったりとかするから、そういうので使っててかなり役に立ちましたね。あの、いろいろな面で役に立ちましたね、だから。なんかね、だからよく忘れないようにさ、スクショとかしてたの。なんかたまに。なんかこれ言葉よく使いそうとかやつとかはスクショとかしてたのね、そのメッセージを。でね、ちょっと話変わるんだけど、なんか見直してたのよ。この話をちょっとポッドキャストで話そうかなって思った時に、ちょっとこう、昔のさ、そのスクリーンショットの画面をさ、こう見直しててさ、なんかこう面白い、どんなのあったっけなと思って探してたらさ、なんかいろんな結構面白い会話を俺スクリーンショットしててさ、何個かちょっと何個かちょっと話そうかなと思うんだけど、話そうかなっていうか、一番最初のね、まあ、俺の今の携帯で一番古いスクリーンショット、グラインダーのスクリーンショットがね、まあ、名前っていうかわかんないけど、2333フィートアウェイ。まあ、ちょっと近いわな。でその人から12時46分ね、PM に、Can you teach me to make love to an Asian? って来てるのね。そう、面白くない？そう、アジア人の、まあ、なんて訳そう、アジア人の、俺にアジア人のラブの仕方を教えてくれっていう感じなんだけど、あの、まあ、それをスクリーンショットしてんだけど、俺。で、俺、それ返答したかどうかはちょっとわかんないんだけど、とか、あとはね、なんか面白いの。これも面白いんだよね。なんか、この人は1770フィートアウェイの人で、ちょっと写真が写ってるけど、ちょっと、まあ、イケメンっちゃイケメンなのかな。B っていう名前しか書いてないけど、まあなんかちょっと途中のスクリーンショットだからね、会話の前後はわかんないんだけど、俺が撮ったのが、俺がね、はははって書いてて、I need one too. I just lost mine last week. はって終わってんのね。俺も必要だわ、みたいな。で、俺、先週なくしたんだよねって。自分のやつって言ってんの。そしたら、この人、go to Amazon Prime. I found great deals on there って来てんの。すげえ優しい人じゃん。ね。これで俺結局多分この人何もなってないと思うわ。ただ Amazon のセールを教えてくれて終わってるやつね。あとまあ結構あんのよね。
あ、これとかちょっと面白い。2434 feet away。まあなんか続いてて、もう相手が、I need to do that, but I'm still in bed って言ってるのね。で、俺が、yeah, it was me this morning. Hard to get out of my bed って言ってて、まあ、この返しも絶対俺多分どっかでコピーした感じなんだけど、じゃあこの相手の人が I seriously have no desire to leave, but I also have no reason to today either, seeing as how I'm off って言ってるのね。で、その英語に対して俺が、そのね、メッセージに対して俺が I see って言ってるのね。多分俺これ、この時多分意味分かってないかもしれない。分かんないけど。まあ I see。まあそれか多分俺この頃とか、なんかなんだろうな、イケてるやつってこうちょっと長く文を書かない習慣があるっていうかさ、分かるその感じ。なんかちょっと Yeah とか I see っていうだけ。多分それにハマってたのかもしれない。だから俺が I see しか答えてないのね。多分いつもの自分だったらもっとなんか話してそうだけど、多分 I see で終わってんの。そしたらこの人が、Okay, well, you're fucking boring to talk to って言って終わってる。お前クソつまんねえな話してって言って終わってます。とかね。いや、なんかマジで、まあこういう感じなんか、なんだろうな、普通にこっちに引っ越してきてさ、英語の学校とかさ、行ってても、こういう会話とかのチャンスはないじゃん。だからね、本当にいろいろ役に立ってたね。なんかね、ま、言葉もそうだし、さっき言ったように文化とか、結構多かったのが、やっぱりよくそのアジア人って分かった後に、あの、中国人とか韓国人、日本人ってよく聞かれるのよ。そう。逆に、なんかそこ気にしなんだろうな、それによって何かが決まるってあんまないから、自分の中で。でも結構やっぱ聞かれんのよね、それ。聞かれたりとかも多かったし、あとね、一つ覚えてんのが、なんかクレイジーな話で、一人のね、アジア人の男が、ニューヨーク住んでた時なんだけど、メッセージが来て、ま、やらないみたいな感じで来たのね、メッセージが。で、あの、最初、ま、無視してたんだよね、きっと。無視してたの。そしたらまた向こうが、えっと、ま、さっきみたいに「おね、アップチュー」みたいな、またメッセージが来て、で、多分俺がなんか返したのかな。まあ、それこそ Nothing とか Not much みたいなの返した後に、あの、「なんで、最初無視したの？」みたいな。で、俺が白人じゃないからって向こうが来たのね。で、もちろんそういうわけじゃないじゃん、俺が。俺がそういうわけじゃないから、で、ちょっとこれ、なんかこのまま引き下がったらそう思われてもなんかなと思って、そこでちょっと俺もスイッチ入っちゃって、いやいや違うよみたいな。ノーノーノーみたいな感じ。でもそんな深入りはせず。まあとりあえずでも、そう、興味なかったから、まあとりあえずそれで終わるかなと思ったら、そしたら向こうが Why って来たのね。で、よくわかんないじゃん。でも単純に、その人写真送ってきてくれてたんだけど、俺がタイプじゃなかったのよ。そう。だからそのままこうスルーにしてたんだけど、向こうがそれで Why って来て、で、それでまたスルーしてたら、向こうが、いや、俺がアジア人だからみたいな、来たのね。だからそれで俺もちょっとまたもう一回スイッチ入っちゃって、いやいや、そういうわけじゃないよみたいな。で、俺はこう、なんだろうな、やっぱストレートに言わないで終わりたかったのよ。やっぱなんか大変じゃん。なんだろうな、お前は俺のタイプじゃないってさ、まあ、俺も言われたことあるし、言われたらやっぱちょっとへこむじゃん。だからそれをなるべくこう回避しようと思ってたんだけど、なかなか食い下がらなくて、じゃあなんでだよみたいなの
で、しつこかったから、もうちょっと俺もイライラしちゃって、いやだから、お前は俺のタイプじゃないからだよって返したのね。そしたら、じゃあどんなのがタイプだみたいなのが来てさ、あ、もうダメだと思って、もうこれ続けてもしょうがねえわと思って、もう多分まあブロックしたかなんかだと思うんだけど、とかね、なんかそれもすごい、なんかこっちならではっていうか、な感じもするし、まあ本当に、そう、グラインダーはね、いいよ。そういう経験も含め。なんか、うん、なんか綺麗なんていうのかな、学校で学ぶ英語とかはさ、まあもちろん必要なんだけど、やっぱそういうところで使われる英語ってさ、綺麗な英語だけではないわけじゃなだけじゃん。そう。人生なんて綺麗事ではないわけだからさ。なんかそういうちょっとこう、ところに入ってこう、生きた英語を学ぶってね、めちゃくちゃいいと思うんだよね。まあしかもね、いろんな人いるから、いろんなイケメンいるから、やっぱいいよ。あのグラインダーいいと思うよ。あのうん、やってるよね、みんなね。そんなもんなんか、全然、まあ日本は違うアプリがあるけどね、内門とかよく聞くけど、内門が人気あるとか言って、グラインダーはちょっと日本人向けじゃないみたいなのを聞いたことあるけど、そう。まあもしね、なんかこっちに来てる人とかで、留学とかで、なんかたまに聞く、まあね、ちょっとまあ、なんだろう、これはゲイの話だからね、あれだけど、女の子とかでね、出会い系とかはちょっと怖いみたいな話を聞いたことがあるけど、まあ、まあね、まあそれもわかるけどね、でもまあ、なんていうのかな。こっちのグラインダーとかはね、みんなそれやっぱ普通に使ってるからね、そんなになんか大したもんじゃない。使って当然みたいな感じでみんな出会ってるから、まあ、グラインダーしっかり Tinder とかさ、今いろいろあるけど、昔は俺がそれこそニューヨークの時はスクラフみたいな、ちょっとこうひげを生えてる人とか、あれスクラフは何なんだろうね。ひげが生えてる人がメインの人みたいなだったような気がするけど、とかあって、まあでも俺いろんな出会いあったな。うん。いろんな人に会ったし、いや楽しかったよ。うん、いろんな、まあ、うん、まあ、もう実際さ、会ってさ、やってさ、うん、結構、それでまあ、ね、みんなではないけど、そのままこう仲良くなってさ、まあ、友達っていうかね、今でも一人二人ぐらい話とかつながってる人とかいるしね。そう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 。なんか、なんだろうね。そういうのってやっぱ、普通にこう生活しててもさ、合わない人とかに会う可能性が高いじゃん。こういう出会いってグラインダーとか。だからそういう意味でもめちゃくちゃいいなって思うわ。うん。で、やっぱそれでね、いろんなこと知るしね。で、まあ俺はそれで英語力もこう伸びたし、なんだろう、アメリカの文化も知ったし、うん。そう、だからまあ、うん、なんだかんだ、なんかいろいろこう見直してて、あ、いろんなこと俺学んだわ、グラインダーからって思ってた。うん。はい。まあ、そんな感じですね。なんかグラインダーから来ないかな。あの、宣伝のやつとか。来ないか。まだ早いかな。まだ早いって、うん、まあ、いいや。はい。まあ、そんな感じです。まあ、今月ね、ハッピープライドマンスなんでね、一芸としてこう、ね、まあ、これを聞いて、まあ、俺のこう感覚的には、こう、なんていうのかな、
いい意味でね、いい意味で、こう、いい意味でなんていうのかな、もう、こういう LGBTQ+ とかの話とかをするとさ、ちょっとこう、ね、真面目な話になっちゃうかもしれないので、あんまりこのポッドキャストでは話さないけど、でもね、一ゲイとしてね、なんていうのかな、やっぱ今この時代になっても、2026年になってもやっぱこうカミングアウトできない子とかいたりするんだろうし、でもなんか、いい意味でそんなに難しく考えなくていいよって思う。なんかもう自然に、だってもう存在してるからね。なんかもう自然にこう、世界に溶け込んでいけばいいなって思ってるから、俺は。だから自然に、ゲイだからこうとかさ、ストレートだからこうっていうよりも、なんか、うん、もうそこに存在するっていう感覚で、そんなテンションで生きてるから、うん、なんか、でもね、そうそう、そういう人たちがでもいるっていうのもわかるから、なんかね、こういうポッドキャストとかでね、こういう話を自然にすることで、その人たちのね、なんかこう、力とかなれたらいいなって思ったりしちゃったりしなかったり。はい。なのでね、ちょっと今月はっていうか今日はね、そういう話をしたかったので、ゲイの話をね、しました。これだけに限らず、多分これから、生活してまたいろいろ話したいこととか出てくると思うんで、ね、その時はまた気軽に聞いてくれればなと思います。はい。今日はこんな感じですね。はい。楽しんで今日も聞いてくれてありがとうございます。楽しんでもらえたら、チャンネル登録とかね、YouTube とかも今、英語の翻訳をつけて、やってるので、そっちの登録をしていただけたりとかしてもいいんじゃないかと思います。インスタもやってるので、ぜひフォローしてくれればなと思います。はい。そんな感じですね。みんな楽しんでいきましょう。はい。それじゃあ、また次回で。はい。じゃあ、バイバイ。